ずっと先の未来、人口増加と環境破壊で食い物が足らんようになった頃の話。地球は食べ物を探して宇宙に食物調査隊を派遣した。しかし遭難。不時着したんは奇妙な星で、水や酸素はあんねんけど、一切の物質が人間には食べることができひん世界。けど唯一食えるもんを発見するんよ。それは一匹の生物がひねり出すうんち。嫌やわ。しかも人間にとって理想的な万能食なんや。でもその生物は獲物取るんが下手くそで生存が危うい。一匹しかおらんの？調査隊が獲物取るんを助けたり、健康にも気配ったり、なんとかうまく暮らし始めんねやけど、そこに新たな敵が現れる。進化した植物がもともとの栄養素やったうんちを力ずくで奪うようになった。うんちの取り合いやね。でもどうなるん？帰ってこれんの？やっぱ帰ってこんとあかんやろうな。そこはそこで理想的なとこなのかもしれんけど、そこは、その星は細胞の一種で何かの拍子で調査隊は小そうなってそこへ行ってしまうたんやろうね。細胞？人間の体の。誰の？ミョンちゃん。うち？まあ、なんや、隊長の思いやろね。残してきた恋人や、そこへ行きたいと思っとったのになかなか行かへんかった後悔の思いが、絶体絶命のピンチにそこへ行かしてもうたんやろね。けどある日、体がぐんと大きくなっていることに気づくんや。なんで？なんでかな。ある日声がするんや。トイレで座ってるミョンちゃんのお腹の中から、わっ、なんやこれ、どんどんでかなってるって。何それ気持ち悪い。それで更新できるんよ。調査隊もミョンちゃんのお腹の中におることがわかるんや。どうなるん？出なあかん。どっから？今はうんちと一緒に隊長移動中や。あかんあかん。でもどないすんねや、どんどんでかなっとるんやで。腹パンクするかな。あかんって。今出るから流さんといてって。流す流す。出た出た。やめて。